今回のトーナメント、プロにとってはどんなトーナメントですか？はい、シーズン半ばに差し掛かる大会ということで、本当に重要な大会だと思うのと、あとやはり大好きな京都で開催されるということで、ぜひ上位に行きたい大会です。はい、昨日、公式練習で投げたと思いますけど、今年のコンディションはどう見てますか？そうですね、ちょっと昨年投げていないので分からないんですけれども、昨日投げた感じだと、連コンディションの変化が早いかなという感じはしたので、柔軟に、うまく連コンディションに対応していけたらいいなと思っています。明日からいよいよ大会が始まりますが、意気込みを教えてください。まずは明日からの予選を突破して、決勝戦に進んで初優勝できるように頑張りたいと思います。それではファンの皆様に一言。はい、初優勝目指して頑張りますので、ぜひいっぱい応援してください。頑張ります。